手な私、上手いジョークも言えないあなた、二人暮らしてどうなるものでもないけど、一人よりマシだった。背中と背中でもたれ合って、あなたの鼓動が伝わるだけで安心していた。なんとなく終わってしまった。突然に机の上に置き手紙、元気で暮らせと殴る私。